はい、皆さんこんにちは。北所宗太郎です。今回はですね、素敵なゲストをお招きしてですね、エレキバイオリンの音作りについて2人で試行錯誤をやっていこうかなというそういう企画でございます。大原俊樹さんに来ていただきました。よろしくお願いします。こんにちは。どうもこんにちは。ようこそいらっしゃいました。いや初めてですね。初めて。初めてもこういう動画でなんか喋る企画とかう、出演したことはありますか？自分でちょっと軽い動画を撮ってっていうことはしたことあるんですけど、こうなんかマイクを分かるかな、こうマイクつけていただいて、しっかり喋るっていうのはとても初めてなので、気張らずにやっていこうと思います。そうもう家に遊びに来てくれて、ちょっとやってみようかっていう程度のね、ことなので気軽にちょっとやっていきたいなと思いますが、以前ちょっとその大原君とエレキバイオリンのねセッションをやったことがあったんですけど、彼がねまたね懐かしいエレキバイオリンを持っていて、ちょっとカメラの方に映してもらってもいいですかね。見えるかな。はい、逆だ。ここですね。はいそうですね。そうですね。EV の205という、ヤマハの結構年代物のエレキバイオリンですね。そうですね。聞くところによると、もうピックアップがそのヤマハのものじゃないという。そうなんですよ。以前その所有してた方からちょっと譲っていただくときに、ピックアップはもともとついてて、ヤマハのピックアップがついていたんですけど、その時にちょっとやっぱりなんかちょっとノイズがなんか冷線かな、確か弾いた時にノイズが乗ってしまうねっていうことだったので、所有者の方が調整に一旦出してくださいまして、帰ってきたらこのもともとじゃないピックアップになって帰ってきたという。じゃあそのヤマハに修理に出したんじゃなくて、多分別のその工房のところに出してもらって、別のピックアップがついて帰ってきたと。そういうことになりますね。なるほどね。205っていうので5弦ですね。はい、5弦です。低線がある、ビオラの低線があるという、楽器になりますが、今日はですねこれを使って、あとマルチエフェクター、ズームのね A1X4、僕の動画ではよく登場しますけれども、それを使ってですね音をちょっといろいろ作っていこうじゃないかという、そういうテーマでお届けをしたいと思います。大原さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。先ほどの話もあったんですけども、ピックアップ自体がもう変わってるっていうことなので、EV205 の機能は、特に説明しません。パッシブとアクティブをコントロール入れ替えができるんですけれども、今回はもう完全にパッシブの状態で、ピックアップそのままの、音っていうことになりますので、そちらをご了解の上、ご覧いただければと思います。ギターラボのね、画面になりました。大原さん、ここからちょっと作っていきたいなと思いますんで、まずはこのまっさらな状態から、ちょっと演奏していただけますか。わかりました。はい。こんな感じですね。どうですか、自分の今の音、なんかこれからどうしていきたいとかってあります？エレキ的ならしさ全開っていう感じはやっぱりするので、EV だしね。EV です。EV なんで、ただもうちょっとそのエレキっぽさっていうよりはセッションでも、あるいは軽い現場とかでも使えるような、もうちょっとアコースティックに寄せたような感じがするといいかなとは。なるほどね。大原さんも、ご存知かと思うんですけども、それにまず最初ちょっと特化したというかエフェクトをまず追加しましょうかね。バイオリンデピエゾという、エフェクトがあるんで、僕のね音作りの動画も見てもらってるっていうことなんで、知ってると思うんですけど、フィルターの中にあるバイオリンデピエゾという、いわゆるピックアップ臭さっていうか、それをちょっと解消するようなアコースティックに近づける音なんですけど、今ちょっとこれ今入れてみたんですけど、ちょっと弾いていただいてよろしいでしょうか。
なんかやっぱり違い分かりますかね、聞いてて。そうですね、やっぱりこうバイオリン弾いてるっていう感じが上がってきますよね。エレキが決して悪いわけじゃないんですけど、なんかいわゆるちょっとバイオンというかバイオリンらしさのバイオンの成分っていうのをちょっと含ませながら、ちょっとあったかみと、あと音が持ち上がってる感じになりますよね。でまあここにまあ L ローとハイの、値があるので今0になってるんですけども、ちょっとハイがきついなと思ったら若干落とすとか、ちょっと弾いてみてもらっていいですかね。まあここであんまり落としすぎてもこの後そのリバーブとかディレイ関係でちょっと音が遠くなったりとかもするので、今はこれぐらいでいいかもしれないですよね。この後一応バイオリンらしい音をまず1個作ろうということなんで、リバーブをまず入れちゃおうかな。先に、基本ライブとかで使うと部屋鳴りってそんなないところが多いじゃないですか、コンサートホールじゃない限り。なのでまあエレキだしね。エレキですね。なのでリバーブ一回試してみましょうかね。4番目にちょっと入れようかな。まあ、2と3に何か入れるかもっていうことで、今一応4番目にリバーブを入れましょう。わかりました。普段リバーブって何使ってますかね？個人的にはそのプレートがちょっと好みだったりするので、じゃあこれでいきましょうか。よく使ってる設定が出てるかもしれないですけど、ちょっとそれで弾いてみましょうか。結構長めって感じかな。そうですね。ちょっとなんか長めに入っちゃってるので、じゃあちょっと、減らしてもいいですかね。減らしてみてください。じゃあ理系長さですね。もう若干減らしてみましょう。しながら。もう少しミックスを減らしてもいいかなっていう気が。意外とこの残響の残ってる成分とかはバイオリンらしさってこう無意識的に考えるお客さんって多いと思うので、あえてちょっとまあジャンルによってはちょっと長すぎる残響かもしれないけど残しといてもいいかなっていう気もしますね。これまあ今もう十分僕いい音だなと思ってるんですけど、このテイルっていうのがあるじゃないですか。プレートの一番右端に、オフって書いてあるんですけども、これって何か分かります？あんまりちょっと気にしたことはなかったと思いますね。これね、いわゆるリバーブのその出し終わった後のリバーブ成分の残り方が違うんですよ。ちょっとオフで一回弾いてみて、僕オンにしたりするので、ちょっと音を切ると分かりやすいかもしれないですね。いやなんか全然違いますね。このリバーブ成分の残り方がこれによってちょっと違うので、これはまあオンにしててもいいかなっていう感じはしますね。まあこれ好みです、本当に。好みですけどね。もう一回弾いてみますか。オフで。
なんかわかります？でもなんか原音とブレンドしてる感じに個人的にはすごい聞こえますね。それでいて、次に来る音を邪魔しない感じがある気もします。なるほどなるほど。まあ、とりあえずじゃあオンにしときましょうかね。なんか僕もオンの方がちょっと自然な音の減衰の仕方かなって思いましたけどね。はい。リバーブを作ったので、まあ、これでももう十分いい感じになってきましたけども、シンプルな設定だとするとちょっとこの手前にですね、まあ、ディレイをかけるという、先日ディレイの音作りをした時に、これはちょっとじゃあ僕の方から今日おすすめを何個かご紹介しましょう。お願いします。今のですよ、はい、今の一押しはテープエコー3というものなんですけど、このねテープエコー3っていうのは結構ディレイにしてはパラメーターが多いんですよ。いっぱいありますね。はい、ゲインがあってハイ、ロー、ボリューム、タイム、フィードバック、ミックス、あとレックレベル、録音レベルなんですけど、弾いてみてもらっていいですかね。弾いといてもらって、長い音とか何でもいいです。今何をやったかっていうと、弦楽器の温かみっていうのを出しつつ、そもそもこのテープエコーの3っていうのはもともといろんな素晴らしいエレキギターの奏者が使ってたディレイで、このディレイの成分をなしにしてブースターとして使ってた大元のディレイなんですよ。それをモデリングしてるっていうものなんですよ。そうなんですね。なのでリバーブとして使うっていうよりかはブースターとして役に立つ、なのでディレイレベルを全部ゼロにした状態でこれだけオンにして、それを通して音圧とかそれで補ってたみたいな、結構でかい箱なんですけど、本物はね、そうなので今タイム的にはそんなに長くはない、でミックスもそんなでもないし、でやっぱり大事なのはゲインとボリュームのバランスを調節してあまりに大きすぎないようにするっていうか、温かみもありつつちょっとアナログなね感じもありつつ音が持ち上がってる感じすると思うんですけど、オフで一回じゃあオフで。これでもいい音だと思うんですが、オンにして。どうですか、弾き心地は。なんだろう、温かみがちょっと増したと言いますか、ちょっとやっぱりディレイかける前ってちょっと機械っぽさというか、エレキっぽさが少し残ってるなっていう感じは、あったんですけど、だいぶちょっと温かみが増えた感じはします。そうですよね。ディレイっていうとなんかそういうスペーシーな時に使うとかっていう、イメージあると思うんですけど、こうやってリバーブと、テープエコー系を合わせるとですね、長さが足されるっていうことではなくて、単純に音が持ち上がったりとか温かみを加える成分としてディレイを使ってあげると、なんか役に立つかなと。すごいいいですね。
なんかみんなに教えてあげたいなんかだからさクラシックとか弾いててもさ、はい、様になる感じする、ね、なりますね。もう3つだけでもゼロの状態からでも3つ刺すだけで全然違うと思うんですよね。じゃあ一回全くオフの状態からオンにどんどんしていきますんで、はい、その変化をですね皆さんには楽しんでいただければと思います。はい、はい、全然違ったね。全然違いますちょっとなんか今もうこの段階を踏んでいくと、はい、テープエコー3のなんていうのかな変わり度合いってすごいね。結構最初から見ていくとそうですね。こうやってだんだんやっていくとそうでもなかったけど今もう劇的にやっぱり変わりますね。はい、そうですね。で、まあ、原因っていうのは、まあ、テープエコーのもちろんかかり方歪みの方なので、はい、これ上がっていくと倍音成分が上がったりとかするんですけどちょっとノイジーにもなるのでここのバランス、はい、まあ、ボリュームとゲインのバランス注意であと EQ も入っているのでね、はい、あまり高いところにそのテープエコーの成分いらないなと思ったらハイを下げるとか、はい、まあ、これが一応、まあ、アコースティックな感じの大元でこれを参考にしていただければと思いますんで、はいはい、なんかやってみて感想とかあと質問とか何かありますか？そうですね、これはすごいちょっと欲張った感じの質問というかリクエストになっちゃうんですけど、はいはい、もう少し例えばちょっとだけツヤを出したいなみたいな A1X に入ってるようなものだとどういう感じにしたらいいのかなっていう。なるほど、はい、そうですね。そのツヤの成分にもよるんですけどちょっとキラキラ感のちょっと弓で吸ってる感じのなんかそういうニュアンスが出るのってどういう感じなんだろうなっていう。一番考えるのはイコライザーでそこら辺を上げてあげるっていうのが大きいかもしれないですね。小原君も使ってると思うんですけれども、はい、まあ、イコライザーを挿してみるっていうのが一番いいかなと思います。はい、まあ、パライコっていうのは今2番に入りましたけれども、はい、特定の帯域をですね上げ下げするという要するにその周辺っていうよりかは結構ピンポイントに今125ってフリクエンシーがなってますけど、はい、これより、まあ、バイオリン的なツヤとかは、まあ、1K とかかな 1K とかあと 3K このパライコは2つついてるやつなので、はい、フリクエンシー1っていうのが 1K のところを今指していて今630のところはフリクエンシー2となってて、はい、こっちは 3K ぐらいを3.2K しかないのかな。そっか 3.2K にしようか。ここをちょっと、ここに的を絞って原因を上げていくというような形、はい、ちょっと弾いてみましょうかね。はい、いやすごくいいですね。これもだから本当にちょっとちょっとだけなんだけど、はい、3K をちょっと上げてるっていう感じですね。
3.2K を原因を2つ挙げてるっていうか、それでも2つ。そうですよね。まあこれそう好みによってっていう感じなので、フィルターとしてパライコを今挿すっていうのがまず一つのやり方ですね。もう一個だけあって、もう一個はですね、RC ブーストっていうブースターがあるんですけど、これを挿すと音が持ち上がる。まあブースターなんで音が持ち上がると。なのでゲイン上げすぎるとあまりなんていうの、歪みが、まあ、あんまり歪みがないクリーンブースターの一種なんですけど、それにしてもちょっと持ち上がりすぎちゃうので RC ブースターで例えばベースを抑え気味にしてトレブルをちょっと足した状態、まあ半分ぐらいにしてちょっと弾いてもらっていいですかね。わかります？わかりますね。これでも結構イコライザーでやった時とはまた全然違うんですけど、またなんでですよ、全然使えそうな艶が出てると思います。そうですね。ブースターなんで全体が持ち上がるんですけど、まあ、その中でもトレブルとベースのこの EQ が設定されてるっていうのがポイントで、ちょっとやっぱりバイオリンのきらびやかなところ足したいなと思ったらトレブルにちょっと振ってみたりとかすると、バランスよく上がってくるので、これも使えるかなと思いますね。はい、ということで、今日はですね大原俊樹さんに来ていただきましたけれども、いかがでしたか？いやなんかとてももちろん今まで使っていたエフェクターもそうなんですけど、まあ、ディレイとか、あとブースターですね、そのブースターで艶を出すとか、そういった、まあ、今までやってこなかったような使い方っていうのを今回知ることができたので、まあ、今後セッションですとか、まあ、現場ですとかのその演奏にすごい役立てていきたいなって思いましたね。もうすごい可能性が広がった気がします。いやもうなんか本当にこれをやっていて妙利に尽きるなっていう感じですけれども、模範解答でしたね。僕が欲しい回答をもう一発で出してくれたみたいな、ありがたいですけれどもね。今日はですねバイオリニストの大原俊樹さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。